これ全部僕、ゴムのやつなんですよね。この刺してるやつは。こんな感じ。で、これは、もう軽くて強度が半端ないっすね。で、多分これとこれとかは、多分もう5年ぐらい吊るしっぱなしっすね。で、傷んでるか。あ、ちょっとここが切れてるぐらい。見えますかね？